はい、これはもう前の打ち方からいきます。外ももういきなり今いいから新しい打ち方でもバーンと打ちます、はい、前の打ち方前の打ち方からいきましょう、はい、いきます。あ、もうどうぞ。あの前の打ち方したら、はい、めっちゃペラるでしょ。ペラります、ね、これ止めるのやったら、はい、ね、ちょっともう一回いきます。あ、もう全然全然、うん、うんうんうん、ちょっとやっぱり、うん、ペラっとした球が、いやいや普通こんな球じゃないはずなんですけど多分そうだと思います、うん、じゃちょっと、はい、パチッと止めて、さっきみたいに止めて、はい、こっちはいいですね。おー、すごい。違う。もうほんまの出ましたね、今。ほんまの出ました。すごい。うん、捕まりました。はい。でも全然ね、はい、違いますね。違いますね、全然。じゃあどうしましょう。せっかくですから、はい、さっきのアドバイスで、はい、こうすぐできたじゃないですか、はい、なんか変わったフィーリング、こうしたらここがいいとかっていうのをできたら、ここで言ってもらえたら。変わった変わったポイント、前はこんな感じだったんですけども、はい、これに変えたらこうで、球がこうで、はい、まあいいですとか、はい、なんかあればぜひ言ってもらえれば。前は、うん、あの右に行って左に行ってっていうのをすごい意識してたんですけど、はい、やっぱ今あの教えてもらったやり方だと、うん、あのなんて言おうとしたんだろう、忘れちゃった忘れちゃった、あかん、今すごいの来たぞ今、はい、今教えていただいた打ち方だと、はい、もうその場でくるっと回ってる、もうシンプルな打ち方だなと思って、はいはい、あの実践でやりやすいなと思いました。なるほどね、はい、はあはあはあ、いや面白いですね。ありがとうございます。途中でこうなんかこうパンってなんか忘れちゃうことが時々ちょっとあるんですよ、はい、なるほど。それはあの習ってはる生徒さんにも、はい、それは時々あったりします。はまあそうですね、たまに、はい、そうあった方が面白いですよね。ぜひあのその部分はちょっと大事に、はいはい、多分ね生徒さんが助けてくれるんで、あ、はい、あ先生またなってますよと、ね、すこういうことじゃない、優しい生徒さんがもう素晴らしい、ね、はい、はい、じゃあドライバー行きましょうか、はいはい、持ってきます。これは面白いな。新たに来ましたよ、山本道場に、ね、これどうします？習った打ち方、もういきなり習った打ち方からいきます。いや、元の打ち方です、はい、もう元のやついきましょう。行ってきます。今ね、はい、もうね、習ったやつじゃないです。ですよね、あの前のやつじゃない、なんかそんな感じしました。もうね、構えがこうなってましたから初めちょっとこうですね、はいはい、でも染みついちゃいました ね、もうなんと数球で、あ、これが出ます。これが出ますね、あの前のやつやったらね、はい、そう、前のやつでした。あ、これです、はい、じゃあちょっと新しいやついきましょう。これ皆さん、ほんま台本ないですよだから何言うかもうすごい困ってる状態です。もう私はね、はい。じゃあ行きます。はい、行きましょう。うわ、すげえ。違う。
うわ、すげえ。うわ、違う。うわ、すげえ。うわ、違う。うわ、すげえ。違う。おお。え、こんなに変わるの。ね、さっきのあれですから。はい。素晴らしい。いきます。はい。捕まるね。捕まる。今ちょっと今ちょっと危ないと思ったのに右に行かないですもんね、はい、すごい。ですからね、ほんまに、ここが、まあ、考え方が、初めにやられたことも別に悪くはないというか、はい、体を動かしてボールをその力で打つという打ち方なんです、はい、でもどうしても失敗が出てくるということであれば、まあ、できるだけ動かさないところと動かすところと、まあ、はっきり分けて、やった方がこっちが動かないと、まあ、戻ってきやすいですよね、うん、そういう感じのことをやってもらったんです、はいはい、ありがとうございます、まあ、もう結果が出たということで、はい、ここではちょっと、せっかくね、インストラクターと、ね、教える立場であるということなので、ここで一つ、はい、小林さんに、はい、ちょっと聞いてみたいのは、じゃあこれ生徒さんに、はい、教えるときどう説明します？おちょっと言いましょう。これね、ちょっと練習で、ね、生徒さんに教えるとき、はい、じゃあ例えばこう設定しましょう、はい、生徒さんが、はい、ちょっとね、体開いてちょっとペラっていくんですよ、はい、それちょっとどうしたらいいですかねっていう場合、はい、小林先生だったらどうされますか？あ、私の場合ですね、どう教えますか？はい、私の場合は、はい、もう前傾姿勢をキープしながら振ってくださいって言ってます、うん、はいはいはい、起き上がるのが、はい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 、起き上がる方が多いと思うんで、はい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 、前傾姿勢そのまんまで振るようにっていう感じで、はいはい、で、今まで言われてた、はい、今までやってました。じゃ、これからどうします？これからは、はい、左の腰を上げて、こう、はい、上げて、はい、右腰はちょっと、はい、引きますか、引きますね、引く感じですね、はい、で、はい、左肩はこのままこのままでほとんど俺が言うてもらえないか自分の言葉で、はい、面白いですね。そのままパクっちゃいましたこれね、もうね、私もうこの先生気に入ったんで、ね、めっちゃ教えます。教えるというかポイントをね、ちょっと教えます。ありがとうございます。じゃあちょっとね、これ一回終わって、はい、私が、こういう人で困ってますっていうのの教え方を今、はい、伝授しましょうか、はい、もし生徒さんで、はい、こういう生徒さんどうやって直したらいいでしょうかっていうことがあれば、はい、それに対して、はい、私がやるという手法で、はい、次の動画行ってみたいと思います、はいはい、ちょっとね、皆さん面白いですね。ちょっと小林先生ちょっと応援してください、はい、山本道場ゴルフ TV をご視聴いただきましてありがとうございます。評価もぜひ、チャンネル登録はこちら、Twitter、Instagram もやってますので、トークの方よろしくお願いします。やめろ。